エコモマイ。このチャンネルではフラのこと、ハワイのこと、福井県福井市にある私たちのスタジオのことなどを楽しくお伝えしています。ハワイの文化や精神について一人でも多くの方に興味を持っていただけると嬉しいです。国枝先生に聞いてみよう。アロハ国枝カーヘアオナーラに堺フラスタジオ堺国枝です。こんにちは、画面外からアシスタントのともりです。今日もよろしくお願いします。これまでマウントミアやダイヤモンドヘッド、ミューラルパリなどさまざまなスポットを紹介してきましたが、今回はオアフ島にあります、イオラニ宮殿について先生に解説していただこうと思います。もうイオラニ宮殿ね、そこに行くともう涙が出てくるの。もう私ね5回か6回は行ってるかな。建てたのは1882年から赤川王様がね、イオラニ宮殿のカメハメハ4世の時代からもうそこに政治機関としての建物があったらしいんですけど、それをカラカワ王が建て替えて、なんて言ったらいいんやろう、象徴、ハワイの王族としてのメンツを保つために当時の36万ドルって言われてるから、そのくらいのお金を投じて建てたんですよね。そしてなんとそれから11年後にハワイ王朝が転覆するっていうことになっちゃうんだけど、もうねヨーロッパ風の建物で、もうそれは素晴らしいんです。中で一番驚くのは、その当時なのに電気がついてた、で電話があった、そしてなんとね、あそこの下のキッチンから上のそのダイニングまでこうエレベーターみたいなので物が運ばれるっていう、もうねその当時にしては度肝を抜かれるぐらい現代的な建物だったというふうに言われてるんですよね。その当時って電気じゃなかった、まだみんなガスの明かりだったから、ホワイトハウスよりも早く電気がついたというふうにイオラニ宮殿は言われていて、それは素晴らしいんですね。でもね、そのイオラニ宮殿を建てた費用が莫大すぎて財政的にこう傾いていったっていう時代の背景もあって、その後、アメリカの50番目の州になっていく。なんか日本語のツアーだったりとか、日本語のこう耳に当ててねガイドを聞きながら回るのとかいろいろあるんですけど、まずね入るのに青い靴のカバーをねかぶせられるんですよ。土足で入っちゃいけないから。最初こうイオラニ宮殿入るでしょ。そうすると真ん中にねすごい階段があるんですよ。それコアウッドでできてるの。ハワイのコアってね固有種でね、グレレでもコアの木で作られたウクレレむっちゃ高いんですよ。最近はマホガニーとか違う木で作られたウクレレが主流なんですけど、そのぐらい貴重な木なんですよね、コア。そのコアの木でねブーンで真ん中にねもう階段があるの。もうそれ見た時あーってなるくらい、もうなんか圧倒されるの。そしてね入って右に行くと王様と謁見する間、赤の間っていうの、赤いね広間がある。で左に行くと今度は青の間っていうね、もう青を基調とした部屋があるの。もうそれが素晴らしいの。そこに入るとあまりな豪華さっていうかな、そこにうってなんか圧倒される。だからそのくらいカラカワ王はハワイが王国としてすごい繁栄しているっていうところを象徴として見せたかったんじゃないかなっていうふうに考えるんですよ。でね、入ってそのコアウッドの木の横にね菊の紋章があった、明治天皇から贈られた壺がついで飾ってある。カラカワ王と明治天皇が交流があったっていう証なんですけどね、日本の移民を受け入れるっていうことで国交があったからお礼として明治天皇が送ったっていうふうに言われてるんですけど、もう菊のゴム見ただけであーっていう感じで、日本人の私たちはあーってちょっと喜ぶ感じ。2階に上がると王様たちの生活する場所になるんだけど、イオラニ宮殿正面から見ると右手の2階がねリリオオカラニが幽閉されていた場所があるんですよ。前から見ると何がわかるかっていうとね、下がすりガラスになってて中の女王様が見えないようになってるの。上は透明のガラスだけど下側半分が全部すりガラスになってるの。涙出そうじゃない？絶対一切こう合わせてもらえなかった。もう涙出てくる。ほんでのそこの真ん中にハワイアンキルトが飾ってあるんやけど、それが幽閉されていた間にリリオカラニがその中の3パーツだけ塗ったっていう部分があって、その真ん中の部分のところに自分が生まれた人、涙が出てくる、自分が王座についた人、
で、それから幽閉された人がこうちゃんと刻まれてるので、もう一つのところにはね、ジョン・ウィルソン君の名前が入ってるんだけど、そのジョン・ウィルソン君っていうのはウルハマーラマっていう庭があるんだけど、リリオ・カラニがすごく愛したお庭があって、そこのお花を毎朝リリオ・カラニに届けるんだって。その時に新聞でくるんで届ける、毎朝のその朝刊で。だからリリオからには全くどうなってるかわからないでしょ。でもその新聞で毎日外の情報を読んでいたっていうふうに言われてるの、すごくない？女王様に花を届けるふりしてちゃんと朝刊をね届けてたんだよ。その彼に対する思いがそのキルトにねちゃんと名前が彫られていて、私の1回目の保育で踊った「クープはいいパワーからに」っていう曲があるんだけど、それがそのジョン君に向けてリリオからにが感謝して送った曲っていうふうに言われてるんですよね。王朝が転覆してからはヨーラニ宮殿っていうのは政治の場になって、豪華なものって売りに出されちゃったんですよ。世界中にばらまってしまったんだけど、今は全部こう買い戻してもう一回こう復活させたっていうかね、元のヨーラニ宮殿を作ろうっていう運動が起こって、今はね復興されてるんですよ。ぜひそこに行っただけで涙が出るし、そこに行っただけでハワイ王国がどんなに繁栄していたかっていうのが分かるし、リリオからにのちょっと寂しいそこの部屋に一歩入っただけでちょっと涙がボロボロって出るぐらい花がそこにあるのを感じていただけるんじゃないかなっていうふうに思います。それでは今日はこの辺でどうなっている？泣いて喋ってる？ごめん。泣いて喋っています。はい。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録ポチ、グッドボタンポチ、どうぞよろしくお願いします。